気のせいか。後ろから何か来るような。原田、後ろに何かそれっぽいのいるか？いえ、別に何も。いや、来てる。こっちより確実に速いスピードで。原田、もし今夜お前に何かあったとしても悪いけど、俺は責任持てない。俺にはもうこれっぽっちの余裕もない。構いません。来た。何度この瞬間を夢見たことか。不思議だ。その時が来れば俺はもっと自分を見失うと思っていた。俺は今恐ろしく冷静だ。見てくれ、俺が作った本物の竜だ。俺の全てを引き換えにしたハルだ。さあ見てくれ、この最高のハルを。蹴りをつけ合わせ。どっちが速いんだ。俺はそれだけが知りたいんだ。油温110、水温90。これだけ高回転高負荷をかけても少しもエンジンは垂れていない。待っているんだ。トップギア7000回転250キロをキープして、全ての車がいなくなる一瞬のオールクリアで一気に200マイル、320キロオーバーのトライを待っているんだ。一般車がばらける。オールクリアは近い。まず湾岸を横浜方面に降りていこう。海底トンネルまで250キロでスラローム、100キロで走る一般車を右に左にパスして、大井のコーナーを端から端まで目いっぱい3車線使って、立ち上がりで280キロ。この加速だ。この加速が続くんだ。一気に突き放す。もう Z は追いつけない。バカな。出る。 Z が前に。羽田トンネルジャスト300キロ。 Z はまっすぐ矢のように走る。巨大な力で地面に押さえつけられたスタビリティ、踏む気にさせるボディじゃない、本当に踏めるボディだ。このスピードでさらに前に。そして翼橋、一気に330キロオーバーだ。何？こういう車がいる。この場所にはこういう車がいるんだ。これだけなんだ。この場所だけが俺の求める全てだ。